よっバカども、こんにちは。うせバカこの AC スタジオはアホがとても多い。あ、俺今日は超常識クイズを10問持ってきました。超常識クイズ、けどもうこれ知らないと日本人として恥だぐらい。いや、そんなの、じゃあお前がそういうの持ってくんのおもろいな。なんでだよ、俺が持ってくべきです。まあまあ、あた一番ダメだから俺が叩かれるだけじゃん。なんでこれ誰が得すんだよ。そうだ、やめやめるじゃん。やめるんだったら、お共演の方は何一発芸中でやるのぜ、クイズ。俺、叩かれてもいい。じゃあ俺が全部受ける、それを受ける。その叩かれ全部俺受ける。お前の責任から俺全部、あ、皆さん、叩くなら俺を俺を かまな、ふざけんな、共演ふざけんな、どうぞ、お願いします。全部俺にください。メンバーのバカなとこ見せんじゃねえみたいな。そうそう、全部俺にください。お願いします、お願いします。現在の千円札に書かれている肖像画は誰でしょう。バカよお前、バカ言えよお前。余裕すぎる、わかるよそんな。余裕すぎる。1番福沢諭吉、2番夏目漱石、3番野口英世。それ千円札だよね。千円札今だよね。はい、余裕です。もう余裕、もうすぐ行ける、すぐ行ける。別にボケなくていいからマジで。そうだ、これ一本グランプリだと思ってた。違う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 かもな。お前保険かけんな、それ。保険かけんな、それすごいじゃん。せーの、3番野口。正解。一人一人全員違う答え方してるから。3と野口と3だからね。野口とか舐めてんな、舐めすぎだ。まあまあまあ、これぐらいは余裕ですよ。これはちょっとね、余裕すぎるわ。19世紀、はい、あるじゃないですか。はい、19世紀ね。19世紀とは、西暦何年からでしょうか。行きましょう。何年から西暦何年から19世紀でしょうか。あ、オッケーオッケー。常識すぎないこれも、うん、って思うじゃん。いや、ほんなら余裕でしょ。どうぞ。はい。ん あ、間違えた間違えた、あ、いや、もう間違えた、ミスった。1008。間違えた、1800でした、間違えてた。まあ、リボンが1801年。はい、はい。じゃあ俺、うわぁ、そこか。西暦が、西暦。うわぁ、俺は1800。多分俺、これは1800。1800、1800かもね。かもっておかしいだろ。かもっておかしい。いや、俺こっちで悩んでんの。1801年か、1800年か。まあ、800年ねえじゃね。うん、かもね、かもね。うん、1801年。正解は1801年です。うわー、はい、さすが。俺カモネだから。違う、カモはもう違うのよ。いや、算数の問題から。おお、あー、算数。三角形の内角の和はいくつでしょう。内角の和、はい、オッケーオッケー、俺数学超得意。三角形の内角の和、平方形。せーの、180。180。え、何これ、何だっけ。お前さぁ、何だろう。底辺かける高さ割る2。これ何だ。あ、まずそもそもたつきくんと大輝は正解です。余裕でしょ、こんな。さあ、続いての問題、はい、常識クイズです。はい、CD、 うん、何のだけでしょ。はいはい、来た。いや、何だっけ。あー、分かった。何だっけ。 CD、 何のだけ。簡単。いや、これはマジで分かんねえと、わかんねえとっていう。せーの、ドン。全員バラバラです。回答がコンパクトディスク。はい、俺カセットディスク。リボン、コンパクトディスク。タスキ、カセットディスク。大輝、キャッシュデータ。お前、マックに依存しすぎ、考えが。キャッシュデータ、マックブックか、お前。マックブックのキャッシュデータか、お前。わぁ、これもあんのか。ちょっと待って、でもカセットディスク、コンパクトディスク。あー、ディスクか。正解はコンパクトディスク。よっしゃー、今正解。もうバカだろお前ら、ほんとに。ということは2人、あ、そっか、たつきも不正解だから、俺たち同等ってこと。そう、今とか同点。よかったバカだろお前ら。でも、いや、ディスクだって言うから俺 0.5 点か。ないです。コンパクトディスク分からんかね。いや、分からんかったら。コンパクトディスクか。いや、でもね、お前あんま喜ぶよ。あ、こっちもあんのかって言うたから、ね、あ、だからマイナス5点、マイナス0。いや、でも正解だよ。普通ね、自信ありますからね。でも正解、本当はね、でも正解だから。自信あるから、絶対。あ、来いよ、次どんどん来いよ。大丈夫、大丈夫だよ、見上げればもう大丈夫、ほら、七色の橋、やっと同じ空の下で笑えるね。で誰の。違う、アクアタイムズの虹。正解です、違う、何、正解だけど。
大丈夫の反対語は何でしょう。大丈夫はない。いや違う違う違う、それがやっぱバカだ。武将代、武将代、武将代。いや違う、あんたが読むんじゃないのよ。捉え方の問題謎だぞ。違う、これはちゃんと対義語ってこと。対義語です。たぶんこれだと思うんだよ、たぶんは、うん。いや、俺2択なんだよな。うわ2択もないけどね、普通に考えて。いや、だから似てる言葉があるよ、だってその答えに対して。あ、そう、2つある、2つある。じゃあ、いきますよ。はい、せーの、ドン。不安、心配、うわ。そう、俺もそう、この2択なの、俺も。いや、待って、この2人は分かる、分かる。オッケー。何、不条理。不条理。だから、ふってつけときゃ悪い意味かな。何これ、何してんの。お笑い的には不正解なんだけど。そこまで不条理。これマイナス。これやばい。的にももうちょっと。これやばい。不条理。待って、これどっちなの。いや、そう、俺もこの2択だったでしょ。そう、不安か心配か。そうそうそう、このどっちかなのよ。まあ、多分どっちでもいいと思うんだけど、俺これ。いや、ちょっと調べてるやん、両方ともあんじゃねえのって思ってるでしょ。そうそうそう、もしかしたら。でも両方ともあると思うんだよ。だって意味一緒だもん。意味ほぼ一緒だよ。正解です、両方とも。おーい、まあそうだろうね。これさ、このドングリのセクラすごくね、俺ら新たな答え導き出して、お前の知らねえ新たな答えな。それはわかった、何が常識って言うの。てめえ、下手じゃないっすか。不丈夫は全部不正。触れなくていい、お笑い的に教えて。触れろ、触れろ、せめて。富士山の高さはいくつでしょ。なあ、いい問題。富士山、富士山、これは知ってるよ。これで順位決めよう。もうこれ決める。うん、遠かったやつがビリ、近かったやつが1位。あー、いいね。遠いやつ、そうしよう。そうだね、まあ、全員2ポイント並んでます。そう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 。で、そう、これ一番遠かったやつ回答から一番バカです。高さ、これはもう高さ、うん、高さしかねえだろ、富士山さ。これ一番遠かった人は富士山登山しようや。あ、あり。いやー、はい、今決まったんですけど、一番遠かったやつ、一番バカとして富士山登頂してもらいます。決定です。現実的に厳しいな、でも。いろいろとね。じゃあ、まあ一番自信があるさつきさんからどうぞ。はい、せーの。8536メートル。8536メートル。はい、オッケー。じゃあ続いてリボンかな、リボン。はい、3667。ああ、なるほど。え、大輝3キロしかないけど。え、800メートル。お前さー、ちょ、嘘だろ。これ富士山だよね、これ富士山です。富士山だね。え、富士山ですよ。ちょっと下の単位から書いてよ、じゃあ。徐々に徐々に徐々に下の数字から徐々に行こう。えマジで6、ほらね。はい、俺6。うわ、7。逆か、俺。逆だったよね。逆だったか、俺。いやいや、もう全然違うかもしんない。逆とかじゃなくて7。7、逆だった。お、めっちゃ近い、めっちゃ近い。4メートル差。そうそう、24メートル差。じゃん、答え3776メートルです。よっしゃー。待って、あ、すごい。怪しい。その前に普通に怪しいぞ、これ。いや、怪しくないでしょ、全然。俺はだからもう大丈夫。いや、怪しいよ、リアルに。どこでしょ、だって怪しいの。俺だって流れてないもん。お前5000メートルぐらい差ず。まずね、リボンは90メートルぐらい差。リボンはまずそう。で、まあ90メートルぐらいの差ですよ。そう。で、まあ大輝はまあ、タイがマジイカれてるけど、2000だって。2000、まあ言うても、そう、2000。返すな、返す。3000ぐらいでしょ、だから3000ぐらいでしょ、この差は。そう、3000ぐらいでしょ。これは、3000ぐらいでしょ、だから2900とか。ここ、問題は。4800ぐらい。4800。え、登山する？たつきさん、登山決定！まあまあ、バカだな、お前。エベレストはこんぐらいだべ。何で、エベレストか。なんか、俺多分間違えて、覚え間違えて、ちょっと調べて。お前、富士山だぞ。うん。8848。これがエベレストでしょ。俺間違えたんじゃん。違う。エベレストも違うじゃん。だから。8000なんとかでしょ。いや、だからそう、だからその辺ののなんとなく覚えてたら、8000なんとか。8776でしょ、普通に。いや、俺普通に高尾山と間違えた。高尾さんかと思ったよ、俺も。もうじゃあ一番のバカはタスキに決定。結局じゃん。いや
本編のあの賢者祭クイズもやばかったし、二冠です、まだ二冠。お前らと縁切ってから行くわ、じゃん。おい、どうだ、縁が切れた時にじゃあ行ってあげるわ。どうだ、動画ができる。で、富士山行って、あの熊と写真撮ってくる。